どうものすけです。今日はセットコミックの、まあ、放送の仕方をちょっと説明してみようと思います。これ今、進撃の巨人が、今、最新刊までかな、16巻まで揃ったところです。で、これ、10、まあ、あんまり、上の方で、あんま落ちてないんですけど、たまたま14巻まで100円で、でしかもセールだったんで、1割引き、セールじゃないか、割引券使って1割引きですね。で、最後の2冊だけプロパーで買ってきたって感じなんですけど、結構、美味しいなと思ってるんですけど、で、いろいろやり方あるんですけど、例えばなんか、こういったストレッチフィルムでもうぐるぐる巻きにするっていうようなやり方が一番いいっていうような、そういった方もいるんですけど、いろいろ試してみたらこれ結構なんていうかゴミにくっつくんですね。結構だから落ちてるホコリとかくっついちゃうのと、ぐるぐるやってるうちに結構角が曲がってきちゃったり、実際なんだろうな、コミックセットで一回あれ刈り取りで、なんだっけな、この前4月は君の嘘ってやつかな、あれを刈り取りでちょっと買ったんですけど、それがまさにそれで結構角曲がっちゃっててあんまり良くないなと思って、でおすすめなのはシュリンクフィルムって言ってドライヤーみたいので、熱当てると縮んでくれるやつなんですけど、で、こういったヒートガンっていうのを使うんですけど、どうなのかな、多分こういうのがなんか大変そうなんで使わない人いると思うんですけど、これ自体2000円ぐらいで売ってたやつだし、多分ドライヤーでもできんじゃないかなと思います。ちょっとドライヤーでできるかどうかってちょっと、今度ちょっと実験してみようと思うんですけど、とりあえずこれ使うってことで一回説明してみますね。で、とりあえず、段ボールの板とかでいいと思います。とりあえず綺麗な床を作ってやって、例えば僕なんか髪長いんで、自分の人って結構髪の毛、みんそうしないと髪の毛結構落ちてるんですね。そういうのくっついちゃうとちょっともったいないんで、せっかく、せっかく揃えた商品汚くなっちゃうと。一応今回もこれ一応良いで出せるようなので選んできてるんですね。とりあえず平らな、綺麗な平らなとこを置いて、ちょっとこれ焼けあるのもありますけど、多分説明で書けば良いでも出せるだろうと僕は勝手に思っています。で、最初はそんなにピシッこの辺の角を合わせなくていいです。このカバーの縁だけ折れないようにそこだけ平らにしてあって、で本当はこのシュリンクフォースをやるときってなんだろうな、今回ちょっと楽にやるために、使わないんですけど、なんていうかシーラーというか、例えば、これちょっと簡易的なものなんですけど、これで挟むと一瞬熱が出て、で溶かしつけるっていうのがあるんですけど、別にこんなのはいらなくて、なんだろう、とりあえず適当にテープでいいと思います。こんな感じで仮止めするじゃないですか。で、ある程度緩すぎるのか、ある程度この辺はちょっと揃えてやった方が出来上がりが綺麗に上がりますけど、要はまとまってりゃいいだけなんで、で、これに熱を当てていきます。で、これ実際別にこんなにすごい熱当てなくても十分縮まるんで、これまず四隅ですね。四隅止めてやればとりあえず、固定はされるんで、まず四隅。で、あとは全体的に、なんとなく縮めていってやれば、ある程度固定されます。
これ多分慣れればもっと早くできると思いますね。僕そんなにコミックセットいっぱいやるわけじゃないんで、そんな慣れてないんですが。で、まだこれだとこの辺とかちょっと裸のままなんで、まあもしかしたら人によってはこういったフィルムで、一周巻いてそれだけで止めちゃう人いるかもしれないんですけど、まあ、輸送中とか重量中にこれがばらけちゃうと無条件で返されちゃうんで Amazon に。で今裸になっちゃってる面を今度シュリンクしていきます。まあ見た目は若干汚くはなっちゃいますけど、まあどうせ届き次第すぐ開けちゃうもんなんで、こんなんでいいと思います本当に。でまた同じようにとりあえず四隅からですね。これであとはもう全体的にもうぴったりいくように縮めてやるって感じですね。でですね、まあ、ある程度ちょっと固定されたら、あとはもう何やっても破れちゃったりするかもしれないんで、何やってももう取れないように梱包テープでいいと思います。梱包テープでぐるぐる巻きというか、まあなんていうんですか、十字にというか、本当はシューリングコースの時にこういった使わないと思うんですけど、きれいに梱包するのは目的ではないんで、届くまでの間しっかり固定されてればいいっていうのが、まあここが主な、目的なので、あまり余計に神経質になって変に時間使うよりはこのぐらいの方がいいかと思います。一応今までこれクレーム来たこともないですし、ここにあんまり時間かけすぎちゃうようであれば、その分あれですよね、仕入れに行ってる方が明らかに生産的ですし、たまに、お店で会う、同業者のおじちゃんがいるんですけど、その方結構、本格的にセット本取り組んでて、で聞いてみると結構出品に時間かかってるんですね。バイトの方にやらせてるらしいんですけど、例えばドラゴンボールとかああいう関数多いやつ、あれを2、3セット作ると大体1日終わっちゃうって言うんですよ。1日終わっちゃうって言うと、何時間なのかわかんないですけど、6時間とか8時間だとすると、それだけで7、8000円かかってるってことですからね。どういうふうに利益を出してんだろうっていうのはちょっと不思議なんですけど、そんなに時間かけるぐらいだったらこのぐらい手を抜いて、その分仕入れに当ててどんどん利益伸ばしていくって方が僕はいいと思ってます。それで全体的に縮めてやるともうだいぶがっちり固定されるんで、こんなもんで大丈夫だと思います。で、心配な人はこれを20とか30ぐらいにすればいいと思うんですけど、とりあえずテープで巻いてるんで、これでもうばらけるってことはないです。というわけで、こんな感じでセット本が全然固定されてますよね、これで。こんな感じで、多分これが一番簡単だと僕は思ってます。というわけで、ただのシュリンク包装というかシュリンク包装のしかもかなり手抜きなやり方の説明でしたが、とりあえずこんな感じでやってます。コミックセット結構、ビームとかもいらないでできるんで、やってみると結構楽しいと思うんで、やったら、
セットの方も、ちょっと、手を出してみてはいかがでしょうかということです。ではそういうわけで、今回はこれで終わります。どうもありがとうございました。